横浜での開幕戦、横浜フリューゲルス対清水エスパルス。フリューゲルスのホームスタジアム三沢球技場には1万5000人の観衆が詰めかけた。鴨監督のもと、プレシーズンマッチでは台風の目となったフリューゲルス。対するエスパルスも選手の口からタイトル宣言が飛び出すほどの絶好調。フリューゲルスの反町、エスパルスの沢登り、この2人のキープレイヤーが試合の鍵を握る。フリューゲルスボールで午後1時5分キックオフ。ゲームは序盤から激しい攻防が繰り広げられた。先にチャンスをつかんだのはフリューゲルス。前半9分、エドゥから出たボールに前田が切り込む。スルーパス、アンジェロが右足で押し込む。フリューゲルス鮮やかな先制。すかさずエスパルスの反撃。マルコのシュート、一歩及ばず、ゴール左にそれた。前半42分、エスパルス、エドゥ、同点ゴール。オーバーラップしたディフェンダー堀池のパスを受け、落ち着いてキーパーをかわしゲット。キーパー股を抜かれている。エスパルスは持ち前の攻撃のリズムを取り戻した。激しい肉弾戦。前半終わって 1-1 のタイスコア。そして始まった後半12分、一つのプレーが試合の流れを大きく変えた。ゴールキーパー真田がペナルティーエリアを大きく飛び出してしまう。タッチに出したくない、攻撃につなげたい。しかしモネールが見逃さない。向こう島から奪い取り、見事なゴール。フリューゲルス再びエスパルスを引き離した。
波に乗ったフリューゲルス。2分後、後半14分、前田が中央突破、右に逃げながら豪快なシュート。フリューゲルスがダメ押しの1点を奪った。ゲームメイクが思うようにできないエスパルス、リズムに乗れない。後半残り1分、エスパルス必死の反撃。青島が強引に突破、苦しい体勢からも素晴らしいセンタリング。これをエドゥが合わせる。またヘッド、しかしここにトニーニョがいた。執念のゴール。しかしもう時間がない。結局3対2でタイムアップ。激戦の中、一瞬の致命的なミスが勝負の流れを決めた。横浜フリューゲルスはホームタウンでの開幕戦を勝利で飾った。